俺の前では無理しなくていいから、意地張らないで頼ってくれよ。お前はいつも人のことばかり考えてて、きついことがあっても弱音を吐かないから、少しでも息抜きになったらいいと思って誘ったんだ。でもそれだけじゃなくて、単に俺がお前を独り占めしたかったのかもしれない。